こんにちは、サクサクです。また近所の公園にやってきました。今日は息子と2人でデュオキャンプをしようと思います。ただちょっと明日朝が早いので車中泊でやろうと思っています。はい、サクッと設営をしました。息子くんは DSM 中です。それ出さないと。車中泊なんで車内はこんな感じの寝床になっています。火つけて。火つけて。できなかったらそこちょっと前回割った薪がちゃんと乾いてるかわかんないですけど、まあなんとなくついてるかな。なんで一杯まずはやっていきたいと思います。お昼ご飯はお好み焼きを作ってみようと思います。粉だけ家であえてきました。そろそろダッチオーブン温まったかな。良さそうですね。ターナーを忘れました。これは手ならないとちょっときついな。大失敗ですね。はい、ちょっと大失敗ですね。見るも無残な。まあ
味は問題ないと思うんで、これは自分で食べちゃって、後で子供に食べさせるのはもうちょっと小さめに焼いて綺麗に焼けるように。はい、第2弾です。ちょっと小さめに焼いたんですけども、結局ダメですね。うまくいかないです。ターナーを忘れたっていうのもあるんですけれども、具に入れてるミックスシーフードが凍ったやつをそのまま持ってきちゃったので、そこから水が出て生地がちょっと柔らかくなっちゃってるっていうのがありますね。ということで今からこの料理はお好み焼きではなくてもんじゃ焼きになりました。もんじゃ焼きだよ。ほらできた。はい、見た目もお好み焼きのもんじゃなので、このヘラで食べましょう。こうやって崩しながら。味はいい。はい、じゃあもんじゃ焼きを作っていこうと思います。ぐっちゃぐちゃやね。味が良ければ全ていい。その通り。できたー。お好み焼きともんじゃ焼きの中間のような何かです。いただきます。美味しい。とりあえずお好み焼きだかもんじゃ焼きだかわからないやつ食べ終わったので、薪を拾ったり竹を拾ってランタンポールを作ったりしていました。お湯を沸かしてちょっとティータイムにしたいと思います。